こんにちは。はい、いらっしゃい。はい、どうも。タイガーです。ラビッツです。二人合わせてタイガー&ラビッツです。イエーイ。北町でゲストハウスしてます。タイガー松井美希です。はい、奈良でガイドしてます。地蔵さんの時の私やん。やらせて。続けてもらうで今日は。すいません、ラビッツこと田田内香織です。今めっちゃ自分でタイガーって言いそうになった。なんで？ありがとう、一緒になってくれた、はい、今日はアンドスマイルズホステルの玄関からお届けします。はい、この玄関なんやけど、うんうん、玄関って仏教用語なん知ってた？え、そうなん？せやねん。玄関っていうのはこういう字を書きます。で、この玄関の玄っていうの字は、まあ、奥深い悟りの境地っていう意味があるんよね。で、奥深い悟りの境地に至るにはたくさんの関門を越えないといけません。なのでそこから玄関っていう言葉ができてきてんね。悟りへの入り口。そうなんです。はい、まあ、玄関っていうのはすごい特別なもんやったんで、昔玄関がある家もあんまなかったんな。どっから入ってたん？まあ、この足の辺からこう縁側の方からこうビーって入ったりとかして。特別な依頼さん専用やった、うんうん、そうそうそう。まあ、昔ってまあ身分制度やったやんか。だからまあそういうその特権階級の人しか玄関でつけることができへんかってんね。悟りの入り口に入っていくっていうのもなかなか難しいことだったんですね、うん、はい、そうなんですね。はい、では今日は玄関は仏教用語だったでした。ではまた。